前回のレゴフォートナイト、冷静さのお守りを作って砂漠の洞窟探検をしたドズル社メンバー、たくさんの素材を手に入れることができたので砂漠村に別れを告げて、また最初の村から新しい冒険に出るみたい。さあということで、今日やってまいりましたドズル社のレゴフォートナイト実況です。よろしくお願いします。あの前回砂漠からね、大冒険から帰ってきた我々ですが、今日はみんなに大切な話があります。なんと砂漠から帰ってきたばっかりですが、はいはい、また大冒険いきます。みんな左を見てください。じゃじゃん、あそこ凍った山にチャレンジしに行きます。氷の方がなんかかなり登るの大変そうだけどな。あれ確かに、うん、どこまで行けるんだろう。一番上まで行けるでしょ多分、うん、ちょっとなんで寒さ対策を皆さんして、はい、一気に行っちゃいましょう。食べ物とかね、スパイシーバーガーが大活躍すると。みんな待ってください。はい、まず俺たちはクラフトベンチアップグレードするところから始まります。あ、じゃあそこ行こう。スパイシーバーガーを作りながら、ま、そもそも琥珀が足りない。いやでもベンチはベンチはいけるよ。ベンチ大理石にいたとサンドクローの爪があれば。じゃあ僕とオンリーちょっとスパイシーバーガー作っとくから、作業台頼んだ。はい、作業台俺やります。ベンチ頼んだ。クラフトベンチアップグレード。あ、ついに来るか。ナイス。これで何ができるようになるんだ。いや、これで、あれっす。あっちに作ったやつと同じやつが。ああ、そうか。あ、本当だ。ここからです。砂漠拠点とね。さらにアップグレードできるの？この次が、うん。銅のインゴット15。黒曜石のやつ25個。あ、でも。あ、いけるんじゃない？いけそう。黒曜石めっちゃあるから。あ、じゃあ100個以上ある。100個以上ちょっと黒曜石と銅もらいます。頼んだ。あ、待って、宝石加工台がもしかしてこっちにはない。あ、加工台ないはない。ない、作らないと。おう、あ、違う、金属精錬機かもしんない。必要なの。あー、それか。クラフトで使用する金属を生成することができる。ほら、当たってね。なんで当たらないんだ。大変かもしんない。これブラストコアが3つ必要です。あ、ブラストコア、ブラストコア、ブラストコア、ブライトじゃなくてブラストコアです。大原くん、はい、2つ持ってます。あと1個入れたけど何だったっけ。あれ、ブライトコア、ブライトコア、ブラストコア2つ。はい、あと1個、あと1個ということは、いや、冒険隊が必要か。砂漠遠征隊、もしかしたら砂漠にもう1回行かないといけないかもしれない。ブラストコアが3つか。いやでもワンチャン雪山にもある可能性あるけどな。雪山の洞窟に、うん、どっちもあってもおかしくはない。そうだよね、レアなはず。レアな、そりゃそう。もう雪山行っちゃうか。行きますか。よし、完璧だ。これでスパイシーバーガーが肉の数だけ作れる。おお。いや、これ多分これだな。内なる火のお守りみんな持った方がいいのかな、うん、それは暖かくなるの。暖かくなる方ですね。ただ、いや絶対必要そう。ただやばいですよこれ。なんでブライトコア8個、ブラストコア3個。マジ、これは無理だ。無理だ。本当だ。本当だ。いや、やっぱブラストコアは雪山にあるんじゃない。だってそんな無理だって。ちょっと一回行ってみるか。行ってみて考えよう。雪山探索しますか、うん、スパイシーバーガーがあれば絶対大丈夫だよ。めちゃめちゃ陽気っすね。雪山にバーガー買ったって。いやいや、え、信じてないの、スパイシーバーガー。いや信じてますよ。よし、行こう、スパイシーバーガー片手に。我々はあの雪山に向かい、はい、レッツゴー、ゴーゴーゴー。あ、あそこなんか落ちてきてるよ。レアアイテムだ。あ、本当だ。救援物資だ。来た。レッツゴー、レッツゴー。あ、もう早くも寒い。スパイシーバーガー、スパイシーバーガー食おう。もうみんなで。ノーベリーは。うひょー。寒さ、多分弱くなる。暑さに強くなる。あ、救援物資来た。これは、おお、天気が悪くなってきてる。あ、雪降ってる、雪。やばいやばい。めっちゃ雪降ってきた。あ、寒っ。マジで寒い。あ、でもスノーベリーがある、スノーベリーが。わあ、雷が落ちた。うわ、気をつけてみんな。雷が鶏に落ちて肉になった。スパイシー唐辛子の方じゃない。食べなきゃいけないの。いや、唐辛子食ってもね、寒いよ。いや、寒いよ。バーガーじゃん。あ、俺だ。なんかいいの。なんかいいのは。あ、
スラープジュース。ナイス。あマップを確認。どっちとか見えんな。ダメだ、スパイシーバーガー食っても寒いよ。やばい、スパイシーバーガーでも寒いか。でも激寒じゃないからまだいける。まだいける、まだ生きれる。行こう。え、これどう見ても寒そう。危ない、耐えれる。やばい。いや、もう天気が味方してくれてないよ。これいける、これ。あまりに過酷、あまりにも冒険に不向きの。やべ、いけるいけるいける。やべ、この辺の木も硬え、もう取れねえ。え、嘘、もうダメなの。僕たちの最強のあれを持ってしても。やべ、過酷になってきた。待って、あ、待ってきた。どうした、痛い、どうした。いや、いって、そんな減る、強い。このカニ、雪のカニ、雪のカニ、雪のカニ、やれ、みんなでやれ。やれば、オッケー、やったやったやった。ナイスナイス。まだもう一体いるぞ。いけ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 。モンさんが飛んできた。モンさん、どこ行った。どうしよう。どうしよう。これさ、上に登るんじゃない、階段作って。登るか。登らないといけないか。そもそも木が取れないから木も崩れてるよ。そういうことか。多少取れる木もあるよ。なんか倒れてるやつは取れる。倒れてるやつ取れるのか。フロストシェル、前方にフロストシェル。なんか知らない動物見ます。いや、注意。こちらに、こいつやれ、こいつやれ、みんなで。なにこれ。戦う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 。わからない。あ、撫でることができるけど。え、やーべー、仕方になるんじゃない。違うのがいる。あー、なんかあったかくなってきたな。なんかブラック、ブラック寝ちゃダメだよ。あーね、危ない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 。あー、やばいやばい、横浜、危ない危ない危ない、目危ない、やばい。目覚めたわ、ありがとう。うぅー、わーわーわー、今危ねー、危ねー。いけいけ、急げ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 。これはジャンプできない。行かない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 、誰か行かれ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 、行くよ、行か、いか、だ、大丈夫。あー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 、まあまあ痛い、まあまあ痛い。いけるか。オッケー、僕に任せて。あ、本当だ、ギリ。あーあー、あれだ。ああ、全然違う。全然。なんださっきと。待って。オラクンどいて、オラクンどいて。どうやっていくんだこれ。なんか気合で飛べた。ちょっと後ろから。ああ。お父さん、どうした？こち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 。なになに、これなんすか。え、これなんだこれ。今まで見たことない何かが出てきた。あ、取れねえ。やべ、ちょっと待って。あ、やべ、この加工がしか取れねえよ。やべ、何も取れねえ。木も取れねえし、石も取れねえ。よし、どうだ。どうすればいいんだ、この。広いなぁ。広いなぁ。あ、あれ洞窟じゃない、あれ。え、洞窟ある。あ、あれ洞窟でしょ。あれ洞窟でしょ。行こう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 。行こう行こう行こう。え、ちょっと待って。登らんでよかったんじゃないこれ。なにこれ、ホタルみたいな。登らなくてよかった。あ、道中になんかやからおる、やから。やから？どうしに行こうぜ。そいつを置いてきな。頑張れ。めちゃくちゃ強い。ボンさん一撃でやられた。一撃で死んだ。え？え？そいつらやばい、そいつらやばい、そいつらやばい。あってくる。ガチのやからだ。強そう強そう強そう。ちゃんと強い。剣が違う、剣が。剣が違う。こいつらの武器欲しい。そいつら強いなってもんじゃねえ。危ねえ危ねえ危ねえ。遠距離攻撃だ。やばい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 。逃げろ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 。一旦ちょっとね。待って、こいつもなんか。いや、でも宝箱の中しょっぱい。宝先に覗いた。宝先に覗いたけどしょっぱかった。ナイス。逃げるべし。ナイス、うまい。ロングソード。ちょっといい音落としてる。あ、ロングソードとかあれだ。今我々が使ってる武器と一緒だ。あ、いいな。補充ができる。焚き火も欲しい。うわ、寒くなってきた。木材がない。焚き火どうぞ。あ、ナイス。あったけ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 よ。あったけ。焚き火大事だな。行ってみますか。はーい。レッツゴー。よし。レッツゴー。レッツゴー。レッツゴー。寒いわね。うわー、寒そう。覚えている。え？見たことないやつ出てきた。やばいやばい。暗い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 。寒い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 。あ、でも僕いける僕いける。え、あー、いけるいける、スパイシーバーガー食べてれば。欲しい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 。バーガーあげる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 。バーガーないバーガーないバーガーない。バーガー僕1しかない。バーガー落とした、バーガー落とした。落としたよ落としたよ、はい、バーガー必須だったか。ありがてえ。うわ、見たことない。これなんだこれ。これでもし取れなかったっけ。あ、取れない取れない。でも青いやつ。え、取れないってことは、え、まだまだ寒い俺。 あ、でも見て、宝箱の中にブルートのブルートのウルコゲット。お、なんだ、なんか新しいの作るのか。今の装備で掘れないものがあるの、なんかおかしくない？いや、そう。ということは、
何かまだ僕たちが知らない要素がある。ここにある素材で何か強化ができるんじゃないか。我々が来るには早すぎたのか。これ一回帰らないといけないか。え、なんか骨、なんか 骨の犬だ。骨の犬倒そうぜ。そいつが何か落とすかもしれない。どっか消えた。シバガーがもうなくなりました。あーダメ。あとボンさんしかいないかも。ボンさんしかいない。死にましたよ。死げー人知れず。いつの間に死にましたよ。今ウルフと戦ってました。ボンさんすぐやられましたよ。え、ウルフいなくなった。あいつウルフいない気がする。ウルフいなくなった。逃げたか。レスポンした。逃げたか。どうやって気がするけど、もうどうしようもない気がする。これ一回撤退だ。荷物を持って撤退だ。みんな荷物を待ってね。撤退。荷物ギリ取れないんだよ。バーガー。僕もバーガーあるからね。取ったら誰か次のバーガーを食べて、次のバーガーへ、次のバーガーへ。バーガーリレー。バーガーリレー。よっしゃ帰ろう。体制みたいなのが帰りましょう。よし、俺さ囲まれてる、囲まれてる。あ、やられた。いや、こんなボコボコにされることある？全部バックになってる。虹がかかっ、虹がかかっ、なんか虹のフォントなんかない、あれ。え、なんか見えるね。行こう、行ってみよう。寒さ、暑さを感じなくなる薬。そんなあるんだったらもう最初からそれでいいじゃんってなるから。万能薬があるんか。いや、欲しい不老不死の。え、でもすごい、虹のふもと本当になんかある。なんかある、なんかある。昔から虹のふもとには宝が埋まって聞いたことある。行くしかねえ。なんかいる。こかっこよ。やばい、あいつはスノーウルフだ、おそらく。あ、でも、なんか倒したらいいことありそう。行く？ここにいれば怖くないよ。行かない選択肢ありますか？いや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 。ないけど。まあまあ減りそうだね。意外と倒しやすいかも。あ、ほんと？おら、よっしゃ、おお、ナイス。アークティッククロウ、おお、いいね。アークティック、何かに使うんだろうな。持った子、あ、4個落ちた。これシンプルウルフ。あ、またまた、これシンプルウルフ。ウルフスルー、消えろ、ぶっ飛ばされんうちにな。なんかあれ、その雑名言みたいな。雑名言。ヤムチャです。なんかあるよ、なんか。おじさんの顔なの。なにこれ。いけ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 。おお、まず。ガチじゃん。あ、いや、あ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 、やばいやばい、ウルフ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 。すごい、これ。虹色の宝箱じゃない。虹色の宝箱か。なんか家もある、家もある、家もある、家もある。来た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 。こういうの待ってたんだ。階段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 。待って、上で誰か踊ってるように見えるんだけど、気のせい。え、そんなわけないでしょ。え、気のせいか。バカな。家にはないな。僕ウルフやっとこうじゃん。あ、ウルフどっか行った。なんか聞こえるぞ。なんかね。ええ、なんだこいつら。え、ないないない、思ったよりやばい味かもしんない。やばい、ホラー映像流れてる。関わらない方がいいかもしんない。え、なんだ。いや、行こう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 。ちょっとなんかちょっと素材ある人。はい、これ別次元のドズル車では。踊ってる。なんだ、なんなんだろう、果たして。踊るおお、なんかくれた今。何？あ、踊った、一緒に踊ったらなんかくれるんだ。消えてく消えてく消えてく。あ、みんなー、なんか今拾った、なんか飛び出て、あ、下に落ちてる、なんか普通のシャベルもらった僕。トウクラシの種。全部壊れた。壊れない。なんだこれ、謎が。謎。なんか踊ってる。あ、消えた。消えた。あ、消えた。何だったんだ、あれじゃ。何だこれ、成仏させたんじゃん俺たちが。いやいや、さまよってる魂。やめてよ、さまよってる魂俺たちが。なんかでもあれか、宝、お宝をたまにめっちゃいいのくれるかもよみたいな。確かに。ああ、もしかここしかゲットできないものがあるとか。帰るか帰るか。我々はやることがあるから。やることがいっぱいあるんだもん。まあ確かに、うん、クラフトベンチ、あの砂漠の材料まだもう一段階上げられるから。そうだね、確かに。もしかしたらそこで出るのかも。やっぱ上げないといけないのか。順序ってあるんだな。あ、ブルートの鱗、ブルートの鱗、あ、拾ったよ。あ、これでやっていける。いや、でもブルートの鱗、エピッククラフトベンチのって。あ、いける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 。
銅の板みたいのが確か。そう、銅のインゴットと黒曜石の板がいる。銅のインゴットは銅作るんだ。けど、銅はたくさんあるよね。あれがいるんだよね。加工するために、うん、あの砂漠のやつが、ブラスト？いや、ブラストコアが。ブラストコアをたくさん取るしかねえんだよ。でもここに、え、か、あ、これ銅がそうか。銅だけに？いやいやいや、この銅だけにでもない。この陶石器じゃダメなの？こいつじゃダメなのか？そうなんですよ。はい。整理すると、はい。我々はとりあえずブラストコアがいっぱい必要になります。そうですね。ブラストコアあと1個あれば上がるんだよね。でもけど、うん、あのお守りにも3つ使うんで。そっか。うわやっぱ砂漠拠点だ。あとは金属精錬機ね。はい。金属精錬機。もう一度。あっちへ戻る必要があるかもしれません。砂漠へ逆戻り？ボンジュール村に？ボンジュール村へ。ボンジュール村なの？ボンジュール村に戻る？行きたくねえな。実力不足。いやー今日はちょっと壁を感じましたな。ダメだったな全然。いやもう踊ってられねえよ。踊ってる場合じゃないよ。踊ってる。おい踊ってる。踊ってそんなこんな。浮かれてんだ浮かれてんだ。ピーリーも踊り出したぞ。ああピーリーも踊りだ。みんな踊ってる。やってられねえって。いやーもうやってられねえよ。テンションだだ下がりねえ本当に。どっちかわかんねえ。どっちがオンリーだ。よしじゃあ、今日はちょっと雪山に行ってちょっと我ら実力不足を痛感しましたんで。はい。はい、また一から出直したいと思います。はい。そう。いやでもこうやって人は強くなるから、うん、確かに、うん、やっぱ敗北をね、そう敗北を知って、その分強くなるんで、また次回もぜひ、皆さんまた見ていただければなと思います。いつかまた雪山攻略できるように強くなります。頑張ります。頑張ります。ということでじゃあ本日の動画はこんな感じでまた次の動画でお会いいたしましょう。バイバーイ。次こそは本日もご視聴ありがとうございました。チャンネル登録お願いします。おすすめの動画もご覧ください。高評価と動画のコメントもぜひしていってね。してくれたら嬉しいんだけどな。いや嬉しいんだけどな。いや本当に嬉しいんだよな。